ノスマイというビルでございますが、これはコンクリート系のプレハブの局舎でございますから、いくらかは丈夫なんですが、頑丈ですけども、やはり相当な波にかかってしまって、こんなになってしまうということです。しかし、これは躯体、つまり構造体が残っているということで、すぐにこちらの方が分かりやすいかもしれませんけれども、鉄板を張りまして、そして屋根をかけて機械を、こちらの方はもうダメになった機械ですが、改めてこちら側に機械を置いて、そして電話の利用ができるようにしたという事例でございます。次、これは対極です。大きな曲です。大船渡の曲、これはコンクリート系の曲でございます。これはこのまま中が少しやられておりましたけども、これはきちんと清掃をしまして、中に、必要な電源装置、それから受電装置をつけて、開通させたという事例です。はい。今がトピックス的なんですが、今度の災害に対して通信事業を司るサービスをする会社がどういうことをしたかということのご紹介でございました。次に私どもの会社をざっとごく簡単にお話を申し上げます。私ども本来ですと一番最初にこれをお話しした方が分かりやすいかもしれなかったんですが、今申し上げたような災害を一つの私どもの活動状況ということによって私どものミッションをしていただくのが良いかと思いまして、それを最初に申し上げましたが、 NTT ファシリティーズの位置がここにございます。というのは通信サービスの会社をサポートする会社でございます。ここにございますように環境構築サービスという、つまりは建物を作ったり電源を確保したりというようなところのことを主にやっています。もちろん NTT にだけサービスをしているわけではありません。後ほど私も申し上げますが、一般の皆様方へもサービスを提供させていただいているという会社でございます。はい、で会社はですね、今日もご案内の方たくさんいらっしゃるかもしれませんが、平成4年、つまりは NTT ドコモと同じ時期に会社を作らせていただきました。というよりは本体から分離をいたしまして、私どもが今申し上げたように環境、つまりは建物とエネルギーをやる部門ということで、その部門が、会社化をしたということで、ドコモの場合も平成4年ですけど、同じ時期にドコモはご案内の通り、証券の分離、移動体事業を分ける。私どもは建築とエネルギー関係をその会社化させて、外のお仕事もさせていただけるようにということで、従業員は今約5500名でございます。そして拠点数、さっき申し上げたように全国で180拠点ほど持っておりますが、私どものもともと今ご紹介しましたように NTT そのものの通信をサービスをきちんとお客様にご提供するということから、今監視のシステム数20万システムを見ております。そして取り扱っている建物、これは NTT だけではございません。一般の皆さんの建物も取り扱わさせていただいておりますが、約ここにございます2万2000棟のビルを、こういう形のオペレーションをしているということです。で、何より特徴的なのは、IT はご案内の通り NTT でございますから、今もお話申し上げましたように建築とエネルギーの関係、これを3つの輪にしまして、建物を作る場合、その中の省エネ化をどう図っていくか、合理的なエネルギーをどうしていくか、それからその中をコントロールするために IT をどうするかというようなことを、この3つの大きな特徴的な輪で、会社を構成しているということと同時に、企画から設計、建設、運用、メンテナンス、コンサルとぐるぐるっとインテグレーションサービスとしています。これはもともとはですね、ご案内の通りでNTT、今からそうですね、30年ぐらい前ですと、社員数30万人が会社でございましたですね。したがって、建物で申し上げても、当時はですね、私もNTT に入った理由は、その一つには、何でもやる会社だと、建物の種類がですね、少しよくお話が出ますように、30万人もの人間がいると、電話局、通信施設は当然ですけれども、研修施設であったり、
それから保養福利厚生施設であったり、それから学校研修ですね、そういうものであったり、それから資材を扱うような倉庫であったりということで、もういろいろなビルを建物を扱うというようなことをやっておりました。したがっていろんなスタッフがおります。そういうスタッフが、企画から設計、建設、運用、メンテナンス、コンサルというようなところを、フォローアップできるという非常にある意味では特殊な会社でございます。次で、皆さんにご案内を差し上げたメール、事務局からのメールにもございましたように、有資格者がうんうんと書いてありますが、私どもの会社、全体で見ると、このような資格の持っているものがおります。一級建築士というのは皆さんお分かりのとおり704名ほどおります。それからあとはキャスビーの評価員という、これは後でご説明します。ご存知の方もたくさんいらっしゃるかもしれませんけど、省エネルギーとしてどう合理的かということをやるスタッフですが、これは花田恐縮ですけれども、日本で一番たくさんの人間を抱えている会社でございます。それからファシリティのマネージャーが700人強おります。というようなことで、いくつかのこの資格を持っている集団でございまして、全部の集団数で言いますと、これも、極めて手前味噌で恐縮ですけど、3万件の資格を持っているという会社でございます。だからどうだということではありませんが、そういう会社であるということで、後でお話ししますようなお話のところが感じていただければというふうに思います。はい、それからごく最近ですけども、テレビの提供番組をさせていただいております。コマーシャルもいくつかやらさせていただいておりますが、今主に、法人の皆さんとお相手に仕事をさせていただいておりますので、大きくコンシューマー向けのコマーシャルということはさせていただいておりませんが、最近は我が町の建築物語、ご覧の方もいらっしゃるかと思いますけれども、これはBS の日テレでございます。こんな番組で建物がどんな歴史的建造物があるのか、どんな物語になっているかというようなことをご紹介させていただいているようなもの、それからここにありますようにランドマーク的な建物ということを、ここにいくつか挙げさせていただいております。これはこの都内でも見られる建物でございます。はい、それからいくつかの昨年はですね、賞を取らせていただいたということで、これもいくつかのものでございますけれども、こんな賞を取らせていただきながら事業活動をしているということでございます。はい、そこで私どもが非常に大事にしていること、これを申し上げさせていただきますと、企業ビジョンとして統合ファシリティサービスという言葉を使っております。これはご案内の通りで、先ほど申し上げたように IT とそれから建築とそれからエネルギー、これを一緒にしていくんだというようなこと、そしてやっぱりお客様に私どもの技術力ですね、それからさっき申し上げたインテグレーションサービスという和の話を申し上げましたが、その中で、ここで記載していますように、お客様にいろんな角度からお答えができるように、私どもサービスをする姿勢でおりますということでございます。はい、ここで、どんなビジネスをやってるんだということをご紹介するので、ここに記載いたしました。今主軸にしているのは6つのビジネスでございます。1つは今申し上げました通り、災害という問題、これは非常にクローズアップされてきましたが、防災計画であったり防災対策であったりするということで、BCP ビジネスとこう呼ばれていますが、そのビジネス、それからこれは少しロゴが見えづらいかもしれませんけれども、グリーンに IT を入れる、それもビルディングということで、環境に優しい設計をしていこう。それからソーラー、そして今度はここにありますのはグリーンそのものをコンサルティングしていく、法令対応等もやっていくというようなことからデータセンター、そして
ビルのマネージメントをし、特にここで言いますのは高機能としています。これからのビル、インテリジェントビルディング、それからデータセンター等々、非常にビルが高機能化しておりますので、このビルをマネージメントしていく、こんな仕事をさせていただいているということです。次。そこで、こんな私どもキャッチコピーのポスターを作っています。今日もそういうふうに思われた方いらっしゃるかもしれませんけど、NTT が建築と、NTT がエネルギー、クエスチョンですね。NTT が街のエコということです。NTT 通信そのものですが、今申し上げた通り、通信に関わる形をベースに、建築とエネルギーの技術者がエコというテーマで、街のエコというテーマで、活動をしているということだと思います。はい、ではどんなことなのかと言われると、今ここに書かれたのは街の中、まさにこの街の中でいくつかの要素がございます。ここには、5つほど掲げましたが、さっきご紹介した事業継続性計画をどうしていくか、非常用エンジンと書いてあったり、バックアップ蓄電池なんて書いてあったりしますが、都市機能、そういう街機能というものをどううまく、維持していくのか、それからビルそのものはどう省エネ化させていくのがよいのか、それからもう一つは今原子力に対してですね、これも後でお話ししますが、ソーラーのものをどういうふうにしていけばよいのかというようなことを手がけております。それからソーラー UFO とこう書きましたが、これは一つの具体的な事象で、こんなものをこれから多角的に多方面的にやれたらということで、こういうものも作ってみたと。そして今後はスマート化だということです。これについてもたくさんの皆さん形式をお持ちの方いらっしゃるかもしれませんけど、改めてファシリティでどんなことを考えているかということをご紹介したいと思います。はい、ではその一つに BCP、 今申し上げました通り、これは事業を継続するマネジメントをサポートするということです。でこれはここに記載しました通り、電気通信で100年以上にわたり付き合った実績技術でお客様の事業計画をサポート、つまり電話をですね、止められないものですから、いろいろな工作をしております。技術的な施しといいましょうか、背景を持ってやっておりますが、それをうまく皆様方の事業の中に織り込めないだろうということで、これはこのためのコンサルティングとか対策を取っている。一番分かりやすいのは地震であったり、今回ですね、高潮であったり、雷であったり、こういうことに対してどう防御し、どういうふうに事業をうまくコントロールするかというようなことをやっているということです。はい、次。それは耐震のところで一つ分かりやすくお話を申し上げますと、基準法の改正、建築の基準法というのがございまして、この基準法が1981年に変わりました。変わりましたというのは、結果的にですね、いろいろな事象によって変わってきたんです。ここにございますように、1964年の新潟の地震、それから1968年の十勝沖の地震、そして1978年の宮城沖地震、こういうものを契機に、ここで大規模にですね、その被害状況から耐震の設計法を見直したわけです。その見直しに対して、今度の間の兵庫県の南部地震というものが起こったというようなことで、これに対してもまた改正が行われたというようなことですが、一つの契機にこの大きな事象の変化はここにあったということです。はい、でそれを私ども捉えまして、ここにありますように6500棟の建物に対して、今全国に64カ所地震計を入れております。これはもちろん通信を守るということも大きな事象ですというか理由ですが、皆様方とご一緒に仕事をさせていただくにあたって、その具体的なデータを解析するための地震計を、自らのものをですね、所有して、そしてこれをオンラインでどういう地震であったかを解析しております。そしてその解析したもののプログラムというのを、第1号ですが、これを取らせていただいて、それからもう一つ、今度は新型の振動台をですね、
昨年入れました。振動台そのものはもう20年近くいろいろなものを入れていますが、今度は第3号機を入れまして、これは武蔵野の研究所に置いておりますが、一番の特徴は3次元で動くということ、それからストロークはですね110センチ動くということ、したがって、阪神大震災地震の地震波がですね2倍以上の地震が来たということをシミュレーションしながらできるというような機械を、これはアメリカからですが、私どもがスペックを作りまして入れて今稼働中でございます。そんなことがあるので、ここには構造解析、心臓評価というものも一つの私どものビジネスにさせていただいているということです。次。それから先ほど来話した電源の問題です。この電源はここにありますように3つのパターンがございます。1つは非常用のエンジン、それから1つは移動の電源車、これは中にエンジンを積んで走り回るというものです。今度の福島の第1と第2の原発ではこの移動電源車の有無がですね随分話題になりました。浜岡の発電所にも今度これを原発にも入れていこうと、これよりももっと大きなものかもしれません。これは私ども全部でですね、確か200数十台ぐらい全国にあります、グループでですがね、それを動かしていく、それから蓄電池、こういうものの3つをうまくコーディネートさせて、電源対策を、停電対策をしていくというものでございます。はい、そして今度はもう一つはさっき申し上げたグリーンとそれから IT を入れたビルディングということで、今私どもの売りにしていますのはエネルギーをですね 40% 削減させたいということでチャレンジしています。このチャレンジいくつかのここに具体的な事例がございます。今日おいでの建設会社と皆さんもおられるようですが、ご一緒にさせていただいている会社さんもございます。ここにございますのはこれはさっきも少し申し上げましたが、田町の駅の再開発です。ここにありますように約 50% ぐらい、グリーン化させよう。それからこれは大手町の角、これは地域連打法をうまく使っていこうということ、それから遮熱性、ローイーガラスといいますが、断熱性の優れたようなガラスを使っていこうと。ここにあります芝浦の案件では緑化とこういうことも踏まえてやっていこうとかいうことを入れております。こんな形でとにかくビルをグリーン化させるということに、私ども今夢中になっているところでございます。もう具体的な事例でもう少し全国ということでお話しますと、ここにございますようなことで、さっき申し上げたキャスビ環境評価ですが、この A クラスを取るということ、これがやはり大事なことだろうということで、おせっさんとご相談をさせていただきながら、許されるまた費用との問題を兼ね合わせながら、キャスビというものに作り出して、設計をさせていただいているということでございます。はい、今度は原子力と書くとセンセーショナルですが、先ほどお話ししましたように太陽光のお話でございます。で今は非常に話題になってますですね。ここが問題よく新聞に出てくることです。これはご案内の通り、原子力というのはやっぱり今 30%、 これの良し悪しというのはどうかということは議論があります。その他火力でございます。でわずかにですね、新エネルギーというのは 1% なんです。1%。これは理由があります。政策的にということはあるでしょうが、ここに丸と×を使ってみました。まさに太陽光はもちろん CO2 の排出量が少ない、それから非常に無尽蔵にあると言ってもいいでしょう。太陽からの恵みである自然エネルギー燃料である。しかし×の点もございます。不安定な発電出力で、単純には昼しか使えないということですね。蓄電池が課題になります。この点については後でお話しします。それから発電コストがですね、まだまだ高いです。これをいかにして安くしていくかということで、ここにありますようにキロワットあたり37円から46円ということです。
そして、広い発電用地がいる、屋上も使おうじゃないかと言ってても、よく話題になりますが、原子力の1基分100キロワットを例にとると、山手線の内側を全部ソーラーで埋めないと同じものにならない、こういう状況です。もちろんコストも違います。そういう状況ですが、しかし、まさに太陽光、日進月歩になってくると思います。そして原子力についてはその逆であるということがあります。最も大きな問題はこの下にありますように、放射能の問題であったり廃棄物の問題であったり、これは過去からもう言われていましたが、現実の問題として今回、取り扱わなければいけないような状況になってきたという、しかしまだまだ日本の原子